顔ずれてたから直しといてやったぜ。お主、やらためなさい。俺は仲間なんだから。ちょっとアウト。満足しちゃダメ。そこがもう。今日は全力で頑張りたいと思います。よろしくお願いします。そうですね。人生生きていく上で大切にしていることが3つございまして、どんな時も明るく楽しく元気よく生きること。金剛ライガの好きなところになってしまうんですけど、まあ金剛ライガといえば203センチで血液型 B 型で好きなものは動物で嫌いなものは高いところで。得意なものは手芸で、うん、もう本当武器ウィンラットで、はい、重量528キロでもう大好きなんですよ。地元に一人置き去りにしてきた弟のにとっての憧れの存在になれるように、もう友達にみんなにもう自慢してもらえるような、もうそんな人間になりたいと思っているので、声優になりたいと思っているので、今日はもう一日本気で頑張りたいと思います。よろしくお願いします。俺の正義を貫くだけだ。俺が人生だからな。俺の夢はでっかい男になることだ。おお夜空、おめえの服ほつれてたから直しといてやったぜ。今日一日有言実行できました。めちゃくちゃ楽しかったです。というか人生で最高の一日でした。本当にありがとうございました。貴重な体験できました。素晴らしい方々と、この出会いを一生大切に、次に現場でお会いするときはどうぞよろしくお願いいたします。森田海人でした。高く手を伸ばせ、ほら越えられるさ、ぶち壊せ、世界を乱す黒い影を作り出せ、龍が導きゆく心と共に未来を担う可能性、どこまでも行ける。Take over!